アフリカはシミミズク。観察日記動画。メンテナンスに行った日の、翌日の様子です。今までは、パーチの周りに、オーチや、おもちゃなどを置いていましたが、あまり物を置かずに、落ち着ける環境を作ってあげた方が良いとアドバイスをいただいたので、実践してみました。慣れるまで、少し時間がかかりそうです。どこ見てんの？いいよ。いいよ。これからも、住み心地の良い環境づくりを目指していきたいと思います。ご視聴、ありがとうございました。うん。